結婚してからが本当の戦いだって言われてるそうだけど、僕やお前が考えてる戦いとは違うみたいだよな。一体どういう意味なんだろう。なんだよニヤニヤして。いや、言わなくてもいい。どうせ似合わないって思ってるんだろ。君がいつも頑張ってるから、あなたにとって力になれるかわからないけど、隣にいたいです。君がいつも頑張ってるから、あなたにとって力になれるかは、王女の姿をしてはいます。最近お前ご領主様と出会えて、ノンノリアは本当に幸せ者です。誰だって笑ってる顔が一番素敵だと思わない？私はあなたの盾で真面目に稽古に取り、あなたって結構モテるんでしょ？ふぬけた戦闘してると私
優しそうに近づいて、僕の話を聞きたい。オルタンシア聖教、私の息子だからと。こんなにも穏やかな時間は。ついてこい。全部くあいにく。退屈。俺はお前、何か用か。鍛錬中は口を慎む。俺と仲良くな。悪いことは言わない。俺は正義の味方。そしてあなた、強すぎです。勝てる気がしませんよ。君を見てると、僕はまだまだ子供だなって。今日の鍛錬の、どんなことでも。死ぬ気が多いのは良いこと。手始めに、あなたの実、君がいつも頑張ってるから。あなたにとって、力になれるかわからないけど、隣にいたい、です。私に？ルギス様じゃなくて？何かもらえそうな予感がし、ありがとう。あなたといると、思いがけない、これを私に？ありがとう。あなたといると、思いがけないし、これ、何か、何かもらえそうな予感がしていたの。私に？ルギス様じゃなくて？ありがとう。あなた、これを私に？私に？何かもらえそう。私に？これを私に？ありが、わ、これを私に？私に？ありがとう。わ、こ、あ、何かもらえそうな予感がしていたの。でも、こんなに素敵だなんて。私に？何かもらえそうな予感がしていたの。私に？ありがとう。あなたといると、思いがけない幸せをもらえるのね。
オルタンシアの騎士たちよ。その剣を持って私と共に戦いましょう。勇敢なる騎士たちよ、このマリエル・レ・オルタンシアの願いに応えよ。その意志、その力でオルタンシアの剣と。オーベル領主、